では、はい、クソロキあれ覚えてないですか。人前で話すことや他人と話すのが苦手な小夏。楠夏さん存在感皆無だからすぐには気づかないって。唯一喋れるのは幼なじみの中村直。先生の甥が一世店経営してて、ちょうど人手不足って言ってたから、よかったら紹介してやるか。そんな小夏が出会ったのは、元バンドマンだったエステ店の杉本夏樹。店長、この子が小夏、よろしくね。今日はよろしくお願いします、小夏さん。この子人見知りだから。ねえ、気にしないで。じゃあ、入った。お願いね。大丈夫よ。じゃあ、こっちお願いします。Started some fighting, drinking on the weekends.小夏が胸に抱えてる思いを言葉だけで人に伝えるのが苦手でも、音楽の力を借りれば思いを伝えられる。楠木小夏さん、はじめまして。あきとと言います。小夏さん、エスコワールドのライブ動画拝見しました。小夏に惹かれ出会う新たな友人たち。好きって思われて気持ち悪いって思う人はごくわずかなんだよ。想像しにくいけど、私が好きな人に好きって言われたら大喜びするかな。映画ヒューガ夏。今見えてる世界よりも君が輝ける世界がきっとある。